チャビーバニーゲームをやりたいと思います。イエーイ。このゲームはなんか一人でやるものじゃないんだよね。だけど奈々ちゃんはお友達がいませんというわけで、今日はね一人でチャビーバニーゲームをやりたいと思います。わー、これねずっと前からしたかったことなの、なめりちゃんね。じゃあルール説明をしますね。まず用意するのがこちら、マシュマロです。マシュマロさんを用意して、このマシュマロを一つお口の中に入れたらチャビーバニーっていうので、なんか一個入れたらこう言ってくんだけど、どんどんさ口にこうやってリスさんみたいにほんってなるじゃん。どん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 マシュマロがいっぱいお口の中にさ入ってくわけじゃん。でなんか喋れなくなっちゃうじゃん。でどこまでちゃんと言えるか、チャビーバニーって言えるかっていうゲームになっております。カディッチ。じゃあね、まず一個目いきますよ。いきますね。めっちゃこれ楽しみにしてたの、前からさやりたくて。マシュマロ好き、あんま好きじゃないけど、なんかさマシュマロ美味しそうじゃん、見た目が美味しそうだから、なんかやりたいなと思ってたの。いきます、1個目。チャビーバニー。これもうきついかも、早すぎる。待ってね、2個目。チャビーバニー。あ、なんかペンギンが映って思ってね。ペンギンサンディッチ。3個目。チャビーバニー。うまい、口が痛い。4個目。チャビーバニー。5個。食べるバニー。どこに行くの。食べるバニー。あー、うらうら、うらうら、やばいね。6個。嘘、待って、6個それはない、それはやばいでしょ。なんか YouTube で見た動画ではみんな10個とか入ってたの。あと4個入ればナマルもなんかセーフな気がしない？待って、めっちゃ苦しいの。なんかお口が裂けそうになって、ほっぺがなんか引きちぎられる感じがして、すごいやばいんだけど。じゃあ再チャレンジということでね。まあさっき6個だったから、あわよくば10個いけるかもしれない。だってこんないっぱいあるんだよ、マシュマロ。いけるでしょ。いきますね。1個目いきます。分かったことがあって、私なんか口の中に入れてると、なんか、噛んじゃう癖？噛んじゃうっていうか、溶けてきちゃうから、なんか、まあ。いきますね、1個目。今、キュッてなった、キュッて。マシュマロが、はい、2個目いきます。チャビーバニー。チャビーバニー。いいね、順調だよ。なんか、やばい。3個目。チャビーバニー。4、4個目いきます。天体ショーに。チャビーバニー、5個目。あー！
食べればね。次録音やじゃん。食べる食べるに7個目、食べる吐きました。もうこれ以上すると 100% あのこのマシュマロ丸まま飲み込んじゃう。絶対ゴクって絶対窒息とかになってさ、あの生で絶対やばいから、なんかあれだね、リスさんになった気分でした。ポカリッチ、いやーなんかマシュマロ普通にちょっと食べるね。1個いただきます。マシュマロです。いや楽しかったね、楽しかったな。マルは正直なんかマシュマロをいっぱい口にね放り込んでね、なんかポコポコになってるな。マルを見たらなんかね、わあ面白いお顔だなと思っちゃう面白かった。でもなんか面白くても笑うことすらできなかった。口の中があれだったから 100% この画面に向かって吐き出してたらもうやばいです。キラキラオンパレードになってたから。あのね、でもあんまりあれだと思う、なんかなんだけど、楽しかった、楽しかったから、またなんかこんな感じでななちゃんやれたことやっていこうと思います。はい、というわけでね、ナマルちゃんの旅番にゲームいかがだったでしょうか。結構頑張ったと思うのよ、ナマちゃんは。どうかな、頑張ったかな。まあね、こんな感じでナマちゃんのお遊び動画も上がっていくから、みんな楽しみにしててね。なんかやってほしいこととかあったらね、リクエストとかしてくれてもいいかも。ナマちゃんやっちゃうよ。でもあんまり体張れないから、じゃあ今日の動画はここまでとします。またねー、バイバーイ。やるよ。